それでは早速、在日スイス大使館スイスビジネスハブ日本代表クラウディオ松蹴りよりウェビナー開催にあたりご挨拶させていただきます。よろしくお願いいたします。Good afternoon. It is my big pleasure welcoming you today to this event focusing on the blockchain environment in Switzerland and what are the advantages for Japanese companies to set up a legal entity in my country. My name is Claudio Mazzucchelli. I am the head of the Swiss Business Hub Japan. The Swiss Business Hub is based at the Swiss Embassy here in Tokyo, and we are part of the Swiss official agency for trade and investment promotion. As I'm sure you know, that Switzerland ranks among the top innovative countries in the world, and there are several reasons for that. In order to stay at the edge of this very competitive world, a considerable amount of money is invested in research and development in sectors of high technology. There is also a very strong interaction between the academic world and the industry. Furthermore, Switzerland nowadays is a cluster of companies, small companies, big companies, medium companies active in high technology. This cluster is able to attract talents from all over the world. As an example, I would like to mention Google. This company has the biggest operation outside the United States, the biggest research center outside the United States in Zurich, where they employ about 5,000 people. In addition, and also very importantly, there is a very strong support from the government in terms of setting the ideal frame for companies active in the country. This includes also a very stable political system, a very stable economical environment, and a liberal labor law. Switzerland is also constantly encouraging companies and startups with laws and regulations that lower the legal barriers, but at the same time, they leave a very favorable tax regime. Today, Switzerland is also strongly affirming itself as a center for business. New business ideas in the field of blockchain, today's topic. For instance, with the support and the strong presence of flourishing blockchain and crypto companies, the Swiss Crypto Valley, based in the region of Zug in Switzerland, established a worldwide reputation as a global hub for growth. This is also a consequence of several important elements that include, among other, the state open, pragmatic and proactive attitude to these new technologies that has led to extremely favorable conditions for blockchain companies. As an example, I would just briefly mention as an example of this very attractive environment, I would like to mention the green light that has just been given recently by the Swiss Financial Market Supervisory Authority, the FINMA, for the stock operator 6iX to start 6iX digital exchange. For instance, the regulator has given SDX the authorization to act as a central securities depository, and the associated company SDX Trading as a stock exchange. This is indeed the first time that licenses have been issued for the Swiss financial market for infrastructure that facilitate trading of digital securities in the form of tokens. This is an important milestone in providing institutional investors with safe and robust infrastructure, meeting highest Swiss standards of oversight and regulation. But having said that, I don't want to take away more time from the presentation, and the discussion will take place in a while. So I wish you a fulfilling afternoon. Thank you. 次にスイスのブロックチェーンビジネス環境と日本企業進出メリットと題しまして、スイスでブロックチェーン事業活動のご経験をお持ちの方々を交えたパネルディスカッションを行いたいと思います。スタジオからご参加いただきますのは、株式会社グラコネ代表取締役藤本舞氏、シーモアインスティテュート株式会社マネージングディレクター太田誠氏、
またスイスからリモートでご参加いただくのはトイキャッシュ代表日置レオナ氏です。モデレーターは在日スイス大使館スイスビジネスハブ投資促進部長松田俊博が務めさせていただきます。それではどうぞよろしくお願いいたします。はい、ご紹介ありがとうございます。スイス大使館スイスビジネスハブ松田と申します。これからブロックチェーン、日本のブロックチェーン業界の中心で大活躍をされていらっしゃる3名様に、お二人は羽田のイノベーションセンターの方に来ていただきまして、もう一人はオンラインで参加いただくんですけども、参加いただきましてスイスの事業拠点としての魅力ということをお話ディスカッションできればというふうに思っております。このご参加の3名様に関しましては、日本のブロックチェーン業界の中心で大活躍されているというだけではなくてですね、スイスを舞台に活躍していらっしゃる、これからスイスに舞台を移されるで活躍されるという方々というところでですね、スイスをなぜ選ばれたのか、スイスで今後どういうふうに大活躍、大暴れされるのかというところですね、ぜひお話をいただきたいというふうに思っております。堅苦しい私の前置きを抜きにしましても、早速移りたいと思います。まず最初に自己紹介の方からしていただければというふうに思います。最初は株式会社グラコネ代表取締役の藤本麻衣さん、 AKA ビットコイン、ミスビットコインという形でも知られておりますけれども、藤本さんの方から自己紹介よろしくお願いいたします。はい、ありがとうございます。ご紹介に預かりました株式会社グラコネの代表を務めております藤本麻衣と申します。はい、でスライド1の方を、表示していただけますでしょうか。はい、ありがとうございます。今の松田さんが言っていただいた通り、私が2011年から、初めてビットコインを受け取ってからビットコインの啓蒙活動をこの10年してきたことから、国内外でミスビットコインということで呼んでいただいております。で現在は日本でいうと GMO インターネットさん、あと取引所のビットポイントさん、あと最近 NFT が話題ですけれども、 NFT 領域ではアニモカブランツやアクシーインフィニティ、イールドギルドゲームズなど、さまざまな企業様のアドバイザーとしてお手伝いをさせていただいております。はい、このような形で今までお手伝いさせてきていただいておりました。で協会としては JBA、BCCC の、顧問も務めさせていただいておりまして、で今回ご縁があり、スイスアジアクリプトアライアンスですね、そちらでも顧問をさせていただきまして、今後日本進出を検討されている日本の企業さんにとって何かお手伝いができればなと、私も、微力ながらでも お手伝いできたらと思っております。ここに書いてある通り、NFT 領域で、右上のクリプトアートタウンっていう VR の展示場とかも作りまして、チャリティーオークションを開催したりですとか、ブロックチェーンプロシードという名前で各イベントの主催などもやっております。で右下が絆という、2017年に始めたドネーションプラットフォームなんですけれども、仮想通貨、あとはブロックチェーンをソーシャルグッド、良いことに使おうっていうような啓蒙活動もしております。はい、でこれは NFT チャリティーをやった記事を書いていただいてるんですけれども、先ほど申し上げた通り、ブロックチェーン暗号資産のユースケースとして、やはり三方よしの仕組みですとか、社会にいいことをしていきたいなっていうメッセージ性を込めて活動しておりますので、こういったチャリティーオークションですとか、次のページのように、世界で最大級の、仮想通貨の取引所であるバイナンスというところがあるんですけれども、バイナンスと一緒に協力をしまして、合計で4億円集まったんですが、こういう、クリプトのチャリティーの企画などもご一緒させていただいてですね、こういった活動もやっております。すいません、長々なってしまいましたが、今回スイス初めて、結構海外出張とかで海外に行くことはとても多かったんですけれども、初めて、意を決してスイスに移ろうと思っておりますので、今日はそのあたりのお話をできたらと思っております。よろしくお願いします。はい、藤本さんありがとうございました。続きまして、シーモアインスティチュートの、太田さんの方から自己紹介をお願いいたします。松田さんありがとうございます。シーモアインスティチュートの、太田と申します。スライドお願いいたします。スイス、テクノロジーにおけるスイスと日本の産学連携の活動をしています。データ通貨
中央銀行デジタル通貨 CBDC の、まあ調査もしてて、でこれがで国内取り組みは、まあ、大学との、まあ、ブロックチェーンの、技術の、こうワークショップなどを無料で提携しています。まあ、最近では今年の8月に近畿大学の学生たちと2日間の、ブロックチェーンの教育ハッカソンをしましたと、まあ明日になるんですけども、山口大学の工学部の学生に対してこう、グローバルで活躍することとはというのを講義します。まあ、ここではもちろん、まあ、スイスの魅力ですね。でスイスとの、この、まあ、ビジネスについて話します。でシモアとしては、今2つのプロジェクト、ブロックチェーンに関しては2つのプロジェクトを、行っています。これテックランジャパンで紹介されたんですけども、まあ、労働環境の改善というところで、まあ、主に、まあ、ブロックチェーンはこう、労働者代表の選出の部分で、使うプロジェクトをしています。であと、まあ、今その暗号資産に関するこう悪い面でのこう投資の勧誘というのがあるの でその、110番というのを、まあ、LINE を使ったこう相談をするプロジェクトを、進めていて、そのチャットボットですね、でそれを今学生たちが作っています。はい、次のスライドでは、スイスの大学との産学連携を行っていますチューリヒ大学ブロックチェーンセンターで、ここと MOU を結んで、チューリヒ大学で、まあ、去年と、今年に開催されたブロックチェーンの、サマースクール、この3週間のプログラムで日本から計、4名の学生を、助成しています。でもう一つが、スイスの連邦工科大学チューリヒ校にあるアナウシティクラブ、ここには400名の学生が参加する AI とデータサイエンスのコミュニティがありまして、まあ、そこで産学企業パートナーとして、まあ、AWS とか、KPNG で SBB というのがスイスの連邦テストですねと同じ、シルバーパートナーとして、学生産学連携を支援しています。で最後に、スライドではこのデジタル通貨の、レポートを作成しています。でここビジネススクールの一応論文で、まあ、作成したもので、結構今、CBDC に関してのレポートっていうのは中央銀行から出てる、世界の中央銀行が出てるんですけども、全部この中央銀行からのこう目線であって、で、今回の論文ではこう、ユーザー側ですね、人々の側の目線として、先進国と新興国の、人たちにアンケートを実施して、まあ、論文でまとめたものも、今作っています。はい、まあ、簡単ですが、シモアインスティチュートの活動です。ありがとうございます。太田さん、ありがとうございます。続きまして、オンラインで参加いただいてます、トイキャッシュの、日置レオナさんの方からご紹介をお願いいたします。どうも、はじめまして、日置レオナと申します。僕は、プログラマーでして、主に、まあ、パブリックブロックチェーンにおける、スケーラビリティの、部分であったり、イーサリアム上のアプリケーションに関する開発を行うことが多いです。で、まあ、そうですね、2016年から、まあ、ちょうど大体5年ぐらい、この業界に、参加させていただいてるんですが、基本的にはずっとパブリックブロックチェーンをどのように、スケーラブルにするか、まあ、簡単に言うと性能を、上げていくかというところに、興味を持ち続けていたという、形です。で、基本的にこのブロックチェーンというのは、多くたくさんコピーを、世界中にばらまくという仕組みでありまして、まあ、最初普通に聞くと、まあ、非常に非効率な、システムというふうに見受けられるんですが、これをどのように、効率的なものにしていくかというのが、まあ、簡単に言うと専門という形になります。で、この今回、スイスですね、に関して会社を建てたばかりなんですが、スイスで、活動を始めようというふうに思っているところは、まあ、今いろいろな、ところに、ハブが、まあ、ブロックチェーンハブというのは世界中にいろんなところにありまして、まあ、例えば有名なところで言ったら、あるいはドバイであったり、シンガポールであったり、まあ、あるいはベルリンだという人もいますし、いろいろいる、あるんですよね。で、東京も多分、昔は一番規制が進んでいたとか、いろいろありまして、
まあ、昔は結構有名なハブだったりとかもしましたと。で今スイスに関しましては、非常に本当に、イーサリアムのファンデーションが、スイスにあって、まあ、コンコルディウムのファンデーションがスイスにあったり、あるいはライトニングネットワーク BP という、まあ、非常に、ビットコインのレイヤー2に関する、ファンデーションもスイスにあって、まあ、という形で、まあ、多くの本当に、実力派のプレイヤーが、集まって、まあ、非常に激しい、競争なのか、あるいは、まあ、大きなハブとして仲良くやっているのか、まあ、実情はつかみにくいですが、まあ、そういった中に参加して、お仕事していきたいなというふうに考えております。以上です。はい、日置さんありがとうございました。お三方の自己紹介に続きまして、私の方から、まあ、自己紹介といいますか、簡単にスイスのブロックチェーン業界の背景ですとか魅力のまずイントロの紹介をさせていただいて、それをベースにちょっとまた皆様にディスカッションを広げていきたいというふうに思っております。まあ、もう皆さんお分かりだと思うんですけども、簡単にこのスイスの基本情報なんですけれども、ご覧いただいたこの地図、ご覧いただいている通り、西ヨーロッパのほぼ真ん中に位置しております。それで、まあ、特徴としましては、人口の約 25% がですね、外国人で占められているというところにあります。でその外国人もですね、例えばまあ今 EU でいろいろ移民の問題が顕在化してますけれども、そういった方々というよりもですね、エンジニアの方々ですとか経営者の方々ですとか研究者の方々ですとか、まあそういう世界中からまあ優秀な方々をがスイスに移住をされまして、まあイノベーティブな活動をするというのがまあスイスの大きな特徴になっているというところが挙げられます。スイスの、ブロックチェーンがなぜ、これほど、まあ、ポピュラーになったかというのがですね、つい数年前にですね、スイスの、大統領がですね、クリプトネーションスイッツランドという形で今後国策としてクリプトブロックチェーンを進めていくという発表をいたしまして、その、まあ、発表を受けて、まあ、政府、連邦政府、地方政府をはじめとして、まあ、そういった政府がもうバックアップをしてブロックチェーンを進めていこうという宣言をいたしました。で、もともとスイスっていうのはですね、どちらかというとデセントラライズな形での国の成り立ちの仕方をしまして、最初からスイスっていう先ほど示した地図の国があったわけではなくて、周りがですね、スイスっていうのはドイツですとかフランスですとかイタリアですとかオーストリアですとか、まあ、結構ヨーロッパの列強という国々に囲まれていて、かなりまあ受難の時代を過ごした国でして、まあ、そういった国々から自分たちの利益を守る、自分たちを守るという形で、まあ、みんな集まってきてスイスという国が成り立っていったという、そういう成り立ちがありまして、非常にまあそのクリプトデーセントラライズな考え方がに親和性があるというような形です。ですから非常にまあそういったコンセプトがスイスの方々に受け入れやすかったという土台があります。でもちろん永世中立を土台とした非常にまあ安定した政治経済というのも挙げられますし、金融、プライベートバンクを中心とした金融ですとか製薬、精密、時計ですよね、まあ、そういったところに代表される非常にまあ強固な特色のある非常に強い産業がベースになっているというようなところで、非常にまあ経済的にも強いという基盤があり、まあ、1人当たりの GDP で言いますとですね、世界第2位ですね、確か1位はルクセンブルクだったと思うんですけれども、まあ、世界第2位の、まあ、1人当たりの GDP を誇るというところで、非常にまあイノベーティブで、強い産業に支えられたというようなところがあって、私どももですね、その中で先ほど紹介しました製薬ですとか金融ですとか、そういったものにプラスをして、最近はブロックチェーンというのもですね、私どもではファイブテックというふうに呼んでるんですけれども、ロボティックスですとか AI ですとか、まあそういったものに加えてブロックチェーンというのをですね、優先産業として挙げて力を入れさせていただいているという中で、今回まあこういった形でぜひ日本の方々にスイスにいらっしゃっていただきたいというような形のイベントを開催したということになっております。
でもこれは先ほどご紹介いただきましたけれども、そういった、まあ、先ほどご紹介しました非常に、まあ、強固な産業ベースとしてブロックチェーン、こちらにご紹介してあります2014年にですね、イサリアム財団の ICO です、2014年ですかね、イサリアム財団の ICO、 これが、まあ、クリフトバレーの発展の、まあ、起爆剤になったといいますか、これをきっかけに ICO プロジェクトが次々と立ち上がってきまして、今もですね、先ほどもご紹介ありました通り、テゾスですとかディフィニティインターネットコンピューターですとか、カルダノ、ポルカドット、アーベ、リスク、ソラナですとか、まあ、いろんなプロジェクトがですね、スイスを舞台に活躍をしているというところで、今回、まあ、こちらの方々にもご参画いただけるということで、非常に期待をしているというところになっております。はい、まあ、いろいろと先ほど来ご紹介ありましたそのフィンマがですね、ブロックチェーンをですね、スイスの証券取引所で、トークン化された証券を扱うというふうになったりですとか、セバ、シグナムという銀行がですね、一つのアカウントでクリプトとフィアット両方を扱えるアカウントを開設できるようになったりですとか、非常に先ほどご紹介しましたクリプトネーションスイスランドという宣言をベースとして、まあ、先進的で、非常に、まあ、ブロックチェーンにフレンドリーな環境を作っているというようなところになっております。はい、というところでですね、簡単に私の方からスイスのブロックチェーン業界の説明ご紹介をさせていただいたというところになります。すいません、ちょっと前置きが長くなってしまったんですけども、ここからパネルディスカッションという形にしたいと思います。まず最初にですね、まあ、今までちょっとご紹介をさせていただいたんですけれども、まあ、藤本さんの方にですね、なぜそのスイスを選ばれたのか、そのスイスに今回確か今年の5月でしたかね、はい、行かれたんだと思うんですけれども、その行く前の印象とですね、行った後のその印象とですね、どんな形だったんでしょうかね。はい、ありがとうございます。まず最初に海外にも行かなくちゃいけないなっていうフェーズにちょうどこの2021年からなりまして、やはり日本の、まあ、規制面とか税的なことも考えても、どうしてもそのこれから立ち上げるプロジェクトが日本ではできないなっていうことで、実はシンガポールにもほとんど心の中では決めてたんですね。っていうのがやはり今日本で結構今後活躍していくだろうなっていうメンバーが実は結構シンガポールにまず移住していても日本のコミュニティもあったので、実はシンガポールで考えてましたと。でもやはり先ほど市原さんもおっしゃってましたけど、その松田さんのお話の中にもあった通り、そのディセントラライズドな国の成り立ちで相性がいいっていうところと、すごくなんかお話がこう私ぴったりきたのが、あ、だからそのパブリックチェーン領域の強いチームがスイスに集まってるんだなって、お話を聞きながら自分でもしっくりしたんですけれども、これから私がやっていきたい領域もその領域で、一回スイスに試しに行った時に考えがちょっと変わって、あ、やっぱ私が今からやることに関してはスイスの方が絶対合ってるなっていう気持ちにガラッと変わりまして、5月に本当1ヶ月住んでみたんですけれども、エアビで生活しながら本当に生活できるのか、どういうコミュニティがあるのかって生活したんですけれども、まあ、そこでおそらく一番大きかったのが、そのパブリックチェーン領域をやっていくっていう意味での相性っていう意味でスイスを選んだって言ったところが大きいと思います。で、加えて一番じゃあスイスに移住するかもとかプロジェクトやるかもって心配だったのが、やっぱりコストとか生活面だったんですね。っていうのがやはりまだベンチャーですので、そのかかってくる経費とか、まあ、そこら辺もちろんちゃんと計算しなくちゃいけなくって、でそうなった時にもうみんなに、ほとんどの方にやっぱり物価が高いから絶対やめた方がいいよって実は言われてたんですよ。でやっぱり物価高いしちょっとやめた方がいいかなと思いつつ住んでみると、ちゃんとどの部分が高くてどの部分がそんなに高くない、日本とあんま生活変わらないなっていう部分と、むしろあれスイスの方が家賃安くなるかもみたいなところもあってですね、今日また機会があれば後ほど資料をお見せしながらお話できるかもしれないんですけれども、実際に5月に1ヶ月住んでみて本当に良かったなと、はい、って思ってます。で、ご
めんなさい、お話が長くなりましたが、最後にやはり松田さん含めてサポートがとても手厚くって、日本のコミュニティがあまり小さい、まだないっていったところで不安もあったんですけれども、やっぱサポートしっかりとしてくださって安心していけたっていうのもありますし、あとはやはり私も自分に何て言うのかな、これからのチャレンジに甘えずチャレンジするっていう意味でも、やっぱりそのこれからコミュニティを作っていくっていったところをちょっとコミットしたいなっていう気持ちもありまして、スイスに決めました。はい、そんな感じです。はい、そうですよね。やっぱり物価というのは、まあスイス、ね、ヨーロッパに行かれる場合、多分いろんな国回られてスイスに行かれるというパターンも多いと思うんですけど、スイスに入った途端に値段がぐんと上がるというところがねあるので、例えばマクドナルド入ってビッグマックセットがね1500円とかすると、えっていうのはもちろん分かるんですけれども、まあ、先ほど来ご紹介している通り、やっぱりそのスイスっていうのはその優秀な人材を集めてくるっていうようなところがあって、やっぱり給料が高いっていうところがあるんですよね。それを、まあ、目的にいろんな方々が集まってくるというようなところもあるので、その代わりそのいろんなものの、ビジネスやる際 その販売価格もまあ高く取れるという部分もあるんですけど、まあ、その辺がねなかなか行かれた方はなんかちょっとびっくりされるところがあるんですけども、おっしゃっていただいた通り、人件費がかからない部分だと非常に安く生活できたりするところもあるので、そうなんですよ。なので外食ずっとしてると多分お金すぐなんて言うんでしょう、なくなっちゃう。でも東京で住んでても結構やっぱり外食ばっかりしてると高くつくんで、やっぱりスーパーで買ってっていうことになると思いますけど、そういう生活をするとそんなに東京と変わんなかったり、先ほど私ルツェルンに今回は行って、次住む場所はまだチューリヒにするかとか決めてないんですけど、ルツェルンで、まあ、そのエアビで生活してみて、そのスーパーで買った金額、その食料とか買った金額と普段生活してるのとあんまり変わらないのと、あと家賃、家も何軒か見て回ったんですね。で、家何軒か見て回ってると、今よりも、今生活私がしてるとこよりも家賃の場合は安くなって部屋数も増えたんですよ。でルツェルン駅から徒歩4分ぐらいのマンションだったんですけど、結構なんか行ってみないと分かんないなっていうのを肌で実感して帰ってこれたのは良かったですね。はい、後でまあ写真を見せていただけると思うんですけど、ルツェルンっていうのは非常に綺麗な街でね、観光地としても有名な街でして、本当に風光明媚な湖がすぐ近くにあってね、美しいところで、はい、ごめんなさいちょっと長くなっちゃいますので、はい、これぐらいにさせていただいてですね、で次ごめんなさい、ちょっと太田さんはもうご経験が長いので、後でちょっともご経験の話をさせていただきたいと思うんですけども、日置さんもですね、今回確か初めて5月だったと思うんですけど行かれたと思うんですけども、同じようにその行く前の印象と行った後のその感想っていうか、その辺をちょっとお聞かせいただけますでしょうか。そうですね、まず4月5月でスイスに行くという、まあ、前にまず会社を建てるという話を松田さんにスイスの駐在の方というか政府の方とか各関東の方につないでもらったと思うんですが、その時の印象からするとすごくその時から面白かったですね。その最初に会社を建てるというといろんな州が、誘致に来ると、で、まあ、なんで 大きい企業を誘致するというのは、まあ、基本的かなと思うんですが、その、まあ、小さい、なんというか、まあ、エンジニアのグループとか、そういったものでも、まあ、誘致の、いろんな人が集まってきて、こちらの関東の方がいいよみたいな感じの誘い方をすると、まあ、かなりフェアな競争が働いていて、まあまあ、僕の経験が浅いのかもしれないんですが、まあ、あまり、今まで体験のしたことないような、形だったと思います。まあ、多分日本でそういう形なのかなっていうと、あまりケースとしては思いつかないかなと思ってますと。で、そんな感じで非常にフェアな競争があって、面白いなと思った時に、まあ、やっぱり一番こう、親切に、まあ、簡単に言うと歓迎してくれた人をのところで、まあ、行こうかなというふうに思いまして、基本的に最初に、ルツェルの方に、下見に行くことになったんですが、まあ、そうですね、まず、
まあ、最初にチューリッヒを経由して、ルツェルンに入ったんですが、チューリッヒは思ったより全然大きい町でしたね。で、まあ、なんというか、最初、ウィキペディアかなんかに人口が35万人って書いてあったので、まあ、日本で言うと35万人って結構小さい方なので、まあまあ小さいのかなと思ったら、まあ、周りも含めて、まあ結構大きく土地を取っていて、実際はまあ周辺含めて100万人以上で、まあ結構大きい都市圏だという感じがしましたと。で、ルツェルンは非常にその、なんというか、あそこ、チューリッヒの、まあ、県内というのが合ってるのかどうかちょっとわからないですけども、その中でも、まあ、最も、アルプスに近くて、まあ、最も簡単に言うと綺麗で、で、最も、その、そうですね、まあ、住みやすそうな印象は受けました。で、あとはツークにも、行かせていただいて、まあ、ツークも非常に、風光明媚な場所で、ルツェルンはさらに小さいぐらいですかね。ルツェルンはだいたい周りも含めて30万人ぐらいで、ツークが周り含めて多分5、6万人とかそんな感じですかね。まあ、ツークは非常に小さいんですが、いろんな、まあ、僕と似たと言ったら変ですけど、エンジニアが集まっていて、まあ、一番ある意味外側から見るとクリプト業界の方は有名な場所ですね。チューリッヒは世界的に有名な場所で、まあ、ルツェルンはある意味マイナーなんですが、僕としては、非常に何と言いますか、都会の便利さと、観光地というか、まあ、山に最も近い、最も大きい都市で、まあ、住むとしたら非常になんというか、まあ、住んだら気分が良いんだろうなというふうに思いましたし、あとはツークとルツェルンというのは非常に近くて、確かそのテクノパークとかも回ったんですが、かなりその、まあ、クリプトバレーというと結構ルツェルンの側にも伸びていて、まあそこら辺は全部クリプトバレーと呼んでもいい、地帯なんだろうなという感じがしました。そうですね、ひよくさんがおっしゃっている通り、スイスはですね、デセントラライズな国の成り立ちになってまして、州によってシステムが全然違うんですよね。警察だとか軍事だとか、まあ、国際通商だとかそういったものは、まあ、国の連邦政府が行うんですけども、あと教育だとかいろんな制度がですね、州によって全然違いまして、それぞれその企業誘致も州が率先していろんなメリットを出しながらやっていくと。ですから、まあ先ほどおっしゃった日置さんがご紹介いただいた通り、各州がですね、ぜひうちに会社設立をしてくれというような形でいろんなまあメリットをご紹介しながら、まあ誘致をしていくというようなまあ特徴がありまして、まあ日置さんのまあところにもですね、何社かオファー何州かオファーがあってですね、お会いいただいたというような形になりました。で、ご紹介いただいた通り、クリプトバレーというのはツークという、まあ、本当に1万数万人しかいない小さな町なんですけど、そこを中心として今東の方のチューリッヒだとか、南西ですかね、南西のルツェルンだとか、その辺にまでかなり広がっていて、まあ、ある意味ジュネーブ、DM のプロジェクトもジュネーブなんですけど、ジュネーブの方もある意味クリプトバレーというような形で、まあ、スイス全体にそのクリプト企業が広がっていると、まあ、そんな流れになっているというところです。じゃあスイスのご経験が長い太田さんの方からですね、そのスイスのブロックチェーンの業界の特徴とですね、まあ、日本との違いっていうんですかね、まあ、その辺を、まあ、太田さんの方はね、コンコーディアムのプロジェクトですけど、いろんなスイスとの関わりのプロジェクトがあったりとか、あとまあ教育のプロジェクトもやってらっしゃいますので、その辺でいかがでしょうかね。で、日置さんが言ってたように、その、スタートアップ、その小さい企業に対してのこう扱い方が違うかった。出たんですけども、これっていうのはもうスイスのその関東レベル、まあ、スイスの国自体がそのスタートアップからユニコーンになる企業を見てきてるんですよね。実際そこで起こってるから。なので例えば今私が関わってるコンコーディアムの、パブリチェーンの、ブロックチェーンの、オープンソースのプロジェクトも、実は私のいる間に、資金調達の面でもうユニコーンの、額を調達して一応ユニコーンになった、私も目の当たりにしてます。なのでその州とか各その、まあ、関東そのスタートアップ、まあ、国外から誘致するときにはおそらくスタートアップとは見てないんじゃないかなと思います。ユニコーンそのもの、
そのユニコーン の, そのポテンシャルプロジェクト、まあ、企業として見てる。なので、まあ、日本と の, その扱いが違うのかなとは思います。で非常にもうインターナショナルチームとしてもインターナショナルなチームですよね。確か CEO の方北欧デンマークの方でしたかね。ですからまあ非常にまあデーセントラライズなプロジェクトをまあスイスを中心として展開していくっていうのがやっぱり、ね、もちろんアジアの方でもね今日本中心としてシンガポールにエンジニアがいたりそういった形はやってるんでしょうけども、スイスはもっとあの例えばエンジニアが東欧の方にいたりですとか、あのスイスに本部を置きながらそんな感じでやってらっしゃるというのが特徴の一つです。そうです。今の紹介になったので、そのデンマーク の, その、コンコーディアンプロジェクトを始めたファンダー、デンマークのオンライン銀行のサクソバンクで、日本のサクソ証券が 100% になるんですかね、その子会社になるんですかね。でその方も実はもう今スイスに住んでるんですよ、うん、やっぱりその、彼もやっぱり投資家として、そのブロックチェーンプロジェクトとかテクノロジーの投資家として活躍しているので、やっぱりそこでこう次のユニコーンですよね、そのイノベーションを生むスタートアップがいるやっぱりスイスを選んでないかなと思います。では次にですね、そのまあ先ほど少しあの藤本さんの方からスイスを選ばれた理由っていうのもご紹介いただきましたけれども、まあ、決定的にはスイスを今回まあ舞台にされることにまあされた理由と、今後どういうふうな活動をスイスで行っていかれるのかと、その辺をちょっとご紹介いただければと思いますけども。ありがとうございます。私個人としてはそのスイスとのハブになれるような活動も個人的には続けていくんですけれども、プロダクト自身お時間もあまりないかもしれないので、プロダクト自身の紹介は多分日置さんの会社もお手伝いさせていただくことになったので、おそらくそこら辺の話を日置さんの方からしていただいた方がいいかなと思います。はい、では日置さんの方から、そのプロダクトの紹介とエンジニアの立場としてのスイスの魅力っていうのをまた何か、先ほどお話しいただいてないことがありましたらご紹介いただければと思います。あ、どうも。僕のプロダクトは、先ほど言いました通り、僕はですね、イーサリアム の, あのスケーリングというのに、まあ、かなり長い時間をかけて取り組んでいた人間でして、基本的にその今存在しているレイヤー2と呼ばれる領域がありまして、これがイーサリアムの拡張になりますと、イーサリアム の, の良さをそのまま引き継いで、イーサリアムとつながりながら拡張するのがレイヤー2なんですが、このレイヤー2の開発競争に参加するという形になっております。で、まあ、僕の基本的に考えている構成や、まあ、設計アルゴリズムというものが、まあ、十分に他のレイヤー2の競合と比べても競争力のあるものだろうというふうに思っておりまして、まあ、日本で今エンジニアチームを組ませていただいているんですが、スイスに移った後スイスの中でもエンジニアチームを作って拡大していこうかなというふうに思っています。っていうのもまあ、エンジニアの視点から見てこのスイスという場所はどうなのかということを話しますと、まあ、まずは非常に多くの国籍の人がスイスに集まってきていて、まあ、なんていうかスイスで働くというのはなんかこうどこか、まあまあ、アメリカで働くというのとちょっと近いところがあるかなと思うんですが、そのどこの国籍とかそういうのを問わないという、まあ、どこの色もつかないというのは少し大きい特徴としてあるかなというふうに思うんですね。で、まあ、多くドイツの人でも、イギリスの人でも、多くのエンジニアはスイスにいますし、スイスの人と、一緒に働くというのは、まあ、全ヨーロッパの人ができることかなというふうに、思っていますと。という感じでですね、その、まあ、スイスに、置くというのは、そういった国のどこの派閥に属するとか、そういったものなし、で始めるという、まあ、強さがあるかなというふうに思います。政治的中立性という感じですかね。例えばあるクラウドシステムっていうのが、
例えば、まあ中国製、中国の国内に全部サーバーを置いていますという感じであれば、まあ、かなり、まあ、中国に寄ったサービスという感じにはなって、なんていうか、どうにもなってしまうと、まあ、これは US に関してもちょっと、そういった色もあるかなと思うんですが、そういったなんていうか、どこの派閥とか、どこの政治的な関わりがどうとかではなく、スイスにから始めて、まあ、国籍、まあ、国際色豊かなチームにすることで、純粋な、なんというか、プロダクトの競争をすることができて、で純粋な、そういった純粋でフェアな競争というのは、常に、ユーザーサイドや、消費者サイドからしても、必要で、最も重要なことの一つかなというふうに考えています。そこがスイスので働くこと、スイスからプロダクトを出すこと、まあ、ということの価値かなというふうに思いますね。ありがとうございます。まあ、おっしゃっていただいた通り、そのヨーロッパっていうのはやっぱりいろんなそういう派閥っていうわけじゃないですけれども、やっぱりそういうやっぱりいろんな力関係があるんですけれども、その中でスイスっていうのはもう本当に国として永世中立をやっているというところがありますので、非常にまあ中立性があるというところで、そこを中心に活動するということがですね、まあ、本当におっしゃっていただいた通り、非常にまあニュートラルに活動できるというようなところがやっぱりメリットとしてあると思います。はい、じゃあ太田さんの方からですね、まあ、いろんなプロジェクトをご紹介いただきましたけども、その今後のどういう活動をされるのかとか、その辺もし補足があったらお話をお願いいたします。はい、まあ、シモアは産学連携活動、まあ、スイスと日本の産学連携活動をしてきました。で、今までは主にスイスの大学と、日本の企業だったんですけども、これからはこう日本の企業がそのスイスの人材をこうインターンできるように、その活動をこう、強化していこうかなと思います。はい、でこれ日向さんが、レオナさんが話したとき、レオナさんが一緒話したときと、なぜスイスを選んだのかって、言われたことがあって、これは藤巻さんが今話したスイスの生活にも直結、つながるんですけども、将来住むのはどこの国かですよね。これを考えたときに、まあ、どの国を選ぶか。私もスイスでこう、まあ、ホテル学校を出て、で20年経ちました。はい、それでもまだスイスに戻りたい、まあ、住んでみたいなっていう国の一つで、でそれがこう今の事業につながっていると思います。はい、ありがとうございます。もうお時間になってきましたので、以上とさせていただきたいと思います。私ども東京のスイス大使館の方に事務所もございまして、日本の方々が、まあ、スイスに進出される際のいろいろお手伝いをする窓口として、やっておりますので、ぜひですね、スイスへの進出ですとかスイスでの事業展開に関してご興味がある場合には、ご遠慮なしに、ご相談のご連絡をいただきましたらですね、私どもの方でですね、内容を聞きして、スイスにおつなぎしたりですとか、そういったことをやらせていただきます。私どもは政府の団体ですので、ちょっと変な話になりますけども、サービスは無料でさせていただいておりますので、お気軽に本当にご相談いただければというふうに思いますので、ぜひこれを機会にご相談いただければというふうに思います。短い間でしたけども、皆さんにちょっとスイスの魅力を伝えてきたことがあれなんですけれども、こちらで、終了させていただきたいと思います。ではパネリストの皆さん、ありがとうございました。